みなさんこんにちは、四条美佐子と伊達あずみです。どうもこんにちは、ラスト電車の萌美鈴です。そう、ラインの国は毎回ね、裏についてるんですよ。あ、分かったわ。え、早くない？え、分かるでしょ。あ、分かった。いや、もう瞬殺、瞬殺でした。なんか今度さ、その謎解きをちょっと、まあ、今回、ね、ご依頼いただいたから謎解きやってるとこ見せたいから、なんか我々に解いてほしい謎を送ってくださいみたいな企画をしたみたいな。我々解くっけ？私解ける。あ、そう、あなたが解ける。私解ける。あとクッキーさんみたいな。確かに。あとモモンとか、あとポテトとか、あの辺物好きっぽい。確かに。ハンバーさんも解けないの。あんたが出るの。私解ける。一点印象がある。あ、一回やってはいて、先に全部あ、ちゃってやる。そうだから解いた謎を解説してって言われたらできる。なるほどね。うん、解いたって言われたら教えて。でも私、あの夜の遊園地からの脱出でこの人に置いてかれた記憶ありますよ。この人と、あの現大吟醸兼人妻と呼ばれてる浅川琴音さんと3人で行った時に、なんか2人で先々行っちゃって置いてかれてどうか。え、かわいそう。そういう人がいない世の中にしていきたい。あれ、なんでだっけ。なんか突然2人の世界が始まって。始まった。え、何ですかって言ったけど、よし、行こうって言うか。もうついてくないみたいな。ちょっと足がついてくる。謎解き離れの一つですね。こういうのが謎解き離れの一つ。やばいやばい。フォローしていこう。やばいやばい。優しい。あれだったね、ヨビルランドの。そう、撮影入ってた時だよね。そうです、そうです。撮影入ってるから先にやっぱね、それなりに撮んなきゃいけないのも分かってたんですけど、理解できてないから、どうしよう。お荷物のようにこっちに。ほぼいないっつって。いましたよ、存在はいました。存在だけど、もう話に入れないから、こうやってこう。どうしてそうなるのみたいな。みたいな。そうそう、次々進んでって。まだ茶髪時代の私です。うん、まだ茶髪だった時代。頭皮が元気だった。頭皮が元気、まだキューティカルが、キューティカルがあった時代。キューティカル、キューティカル。髪癖がすごい。髪癖がね。あの CM 結果見てないんだよね。作ったやつ。髪癖だった。うん、私見てないかも。あれね、新潟でしか放送されてないんだよ。こっちの限定的なことある。そう、遊園地の。これも実は新潟とかじゃないですか。違う違う。大丈夫ですか。こう見るとさ、なんかオリジナルがめちゃくちゃ多いから、やっぱ元々の謎解き好きとか、あと謎解き初めての人、やっぱここから入るのいいかもね。うん、オリジナルが先っていいですよね。私もオリジナル好きなんですよ、最近。結構コラボが多いから、そのコラボの作品を知らないとちょっと行きづらい感になっちゃうけど、こんだけ感じのオリジナルにしてもらえると、みんな知らない同じだから、うん、モテとか再現できるんだって感じだった。思います。ゼフでやってた子ここでやるんだと思って、やってないから行きたいなって思ってるんですよ。結構短かったりするから、嬉しいよね。今日は沈没船と、これ今からやって、あとラジオ放送局です。ラジオ放送局、この店メンバーね、楽しそうです。だいたい1時間ぐらいはかかるって言われたんで。で、トイレは楽しかったですよ。これも楽しかったです。私もやってないんだよ。あ、そうそうなんです。やってないんだよ。やる？普通にやる。でもやる。多分私はちなみにもう本当にやることも分かってたけど、時間が足りなくて脱出ができる。15分だからね。多分私と同じところで泊まった人は多い気がする。トイレ、実はトイレやってないんだよ。やることも決まってないよ。楽しいですよ。でもここでやったら多分伊達さんが先輩って言うと思う。面白いですよ、これ。やってる人が周りに多すぎてやれないんですよ、うん、私これはあの終わる TMC で終わる2日前か3日前に駆け込みで、あのペルソナにペルソナ出しに行く日があったので、その前の時間にちょろっとやりたいものがたくさんある。週刊の公演もやりたいから、こうやってラジオ局みたいに来てくれると嬉しいんですよね。まだ魔王城も足りてないから。まだあれだね、地方の方はその逆をずっと思ってるってことですね。そうだよね、確かにね。小さな東京ばっか出ちゃいますもんね、変なのやっぱり。だからラジオが福岡で完全オリジナル新作ってなったのはすごい良かった、ね、名古屋の秘密結社もめっちゃ面白かった、うん、あれめちゃくちゃ面白かった。あれも脱出最後の最後できなかったけど、めっちゃ楽しかった。スタマテンシャクやで、
ーい、私です。ありがとうございます。ご飯食べるか。そうだね、いただきますって言ったら止めます。ダイエット中だからお米抜きでしょみたいな感じ。なんで私たち察しだね。エア米ミサコだけエア米皿ですみたいな。察されてるの、やばくない、すごない、囚人の名前しちゃって。こんばん、お米切った、お米切った。15国。ごめんなさい、10足りなかった。カンホリがやばい。日本人でよかったと思うね。いただきまーす。米足りないと思う。かくのありますよ。ご飯おかわり余裕だった。足りないし、足りない。手ついてる。すいません。何が、マヨネーズか。マヨネーズ。15国マンはい、お願いします。虫食い坊だった。虫肉、子供の食いしん坊感ありますね。なんかさ、外のグループにさ、食いしん坊キャラって一人でいいと思うけどさ、このグループに行ったら食いしん坊キャラ3人いるから、ね、食いしん坊キャラは肩なんだよ、うん、今日は1人1回目がいるんで、確かに、うん、バランス取り、ラスクエンは食いしん坊キャラいる。麦です。麦あいつもそうだね。ありがとうございます。あれか、言ってたよね、何か気に入ったらずっとそれしか食わないって。そうそうそう、まだタピオカブームは経ってないの。噛みすぎてます。タピオカの次って何食うかも、一周回ってスタバに戻る。バナナジュースが来るっていう噂が半年前からあったけど、バナナジュースも過ぎたって言ってないですか。なんかバナナジュースが半分でなって言われてたんですよ。来る兆しがない。なんかこの間さ、あいつ今何してるって番組知ってる、うん、芸能人の学生時代の友達に会うみたいな。最近さ、一般人やってるの。高校の担任の先生にインタビューして、うん、あの学校一の秀才は何してるのか今とか、あの時すごいこう学校一のおちゃらけ者だったが彼は何してるみたいな。広島かどっかのすごい有名校、進学校で、そこから早稲田の経済学行った人の今何してるって、ずっと勉強ばっかりだったのが、お母さんとその受験の時に行ったビルズのおもてなしとご飯に感動して、学生時代そこでバイトして、それでお料理の世界に目覚めちゃって、でビルズって世界各国あるじゃない、パンケーキ屋さん。そうそう、パンケーキ屋さん。シドニーが本社で、夏だけそこで働きたいって言って会社に繋いでもらって行って、そこでいろいろ勉強して帰ってきて、で大学生の時に、まあ、お料理がもう好きになってたから、なんか知り合いが1日だけカフェやんない週1でみたいな。でそれでじゃあパンケーキの次って何食うんだろうって、パンケーキ次でググったんだって。そしたらフレンチトーストだったんだって、で改良を重ねてブリュレフレンチトースト。早稲田に1号店、うん、2年前に、原宿の路面店で2号店、うん、で次出すっていうのをやってたの、うん、すげえ長かったけど、タピオカの次って検索してみたらどうなるか。結論もっとさ、フレンチトーストのなんかその後みたいなのが聞けるのかと思ったし、今そこに抵抗さんも今ヨーガで見るんでたりやるかと思ったら大型店舗とかと思ったら、だからタピオカの次検索したのに、え、そこみたいな、着地点そこだったのみたいな。びっくりしちゃったよ。一言、今家の前でタピオカ次で検索したらいいんじゃない。長かったですね。メインストーリー結構ちゃんと引き込まれてさ、聞いてた、めっちゃ聞いてた。タピオカの次は、うん、ほら、やっぱバナナジュース書いてる。バナナジュースだった。みさこさん、今の会話で全然意味なかったからカットだよ。いや、ラボが3姉妹で使ってください。それがうちらの売りなの。バナナ3姉妹じゃない。バナナ3姉妹。すごいブームに乗っかってる。ループ名それ再燃していく。バナナ3姉妹みたいな。混ざっちゃった。やばい、全然バナナ感ない。なんかどっちかっていうとなんかリンゴだよね、リンゴ。洋梨じゃなくて洋梨でもある。あんまさ、そこまでグラマラスでもないんだよね。わかる。悲しい言葉言ってて
しくなってきた。もうでもご飯全然困らない。ちょっと明日ほんと食いしんぼみたいです、ほんとに。ごちそうさまでした。こちらは学生が用意してくれる。うんうんうん。美味しいですよね。次は、ある沈没戦艦にチャレンジしたいと思います。沈没前に腹いっぱい食べる。これは最後の晩餐にならないといいですね。なんか、こちらがさ、増量することによって沈没しやすくなるんじゃないかっていう懸念がある。なるほど、沈没が早いから。そう、より重みがより重み加えていく。何食べたんですか。それはそう、しっかり食べないと戦できないし。めっちゃ食べてるじゃないですか。お腹を壊して新たな冒険いけないんで。いけない。そうだよ、食の冒険はしない。食の冒険はせず、ちゃんと安定のおろし半分。おろし半分絶対安心。ごちそうでした。謎解き放題もいいけど、間に睡眠挟みたくなる。だからこそのバンバンのないですよ、逆に。やはりやっぱあんまりお腹を満たしちゃうとやっぱこう眠くなっちゃう。確かにな。